ばんは、ゴシックヴィンテージの大本と猪下です。はい、ということで、なんか僕この声で撮るのだいぶ久しぶりな、確かに、はい、そうですね、気がするんですけど、はい、ちょっと今回はご紹介したいアイテムが僕の方でございまして、はい、それをちょっと猪下さんに付き合ってもらって撮影するって形です、はい、僕はあの何も聞いてないんです。何も聞いてないので、はい、なんか不思議に思ったことをちょっと質問でさせていこうかなと思いますね、はいはいはい、ちょっと僕の方でいろいろと話しながら進めていくので、ちょっとでも早速やっていきたいと思います、はい、あの今回ご紹介したいアイテムもう今こちらに並んでるんですけども、あの今回、ゴシックといわゆるアーティスト、アートを描かれている方とのコラボレーションのアイテムを今回作成して、はい、でそれをあの店頭で販売するってことで、あの今回ご紹介させていただければなと思います。でちょっとあの僕の携帯見ながらちょっとやっていくんですけど、はい、あの多分画面のどっかにあのその方のインスタだったりとかいろんなものを出しながら見てて、皆さんは分かりやすくしたいと思います。ということで、まず今回お願いした方、インスタグラムちょっと貼っとくんですけども、木下ゆりかさんっていうあのペンキでアートを描かれる方になってます。でまず佐賀県ということで、まあ、あの結構南の方の出身になるんですけども、はい、あの元々花の農家の、はい、育ったっていう生い立ちだったりとかっていうのもあるので、あのその記憶の中にある、花だったりとか景色っていうのを元にした、はい、あの抽象的な作品を描かれている方です、はい、だから花、あ、そうなんです、そうです、はい、で、あのなので普段、古典だったりとか、はい、なんかそういうちょっとあのギャラリーだったりとかっていうのだったりとか、あとはなんかいろんなあのブランドだったりとかにあのお声掛けされたところとコラボしたりとかっていう活動をされている方になってます。でそうですね、コラボレーションとかでいうと本当につい先日まで白っていうものがあると思うんですけども、そことコラボレーションしてなんかお店の内装のちょっとデザインっていうかだったりとか、ショッパーにデザインさせたりとかっていうのもやってたりとか、あとあのカバンドズッカ、カバンドズッカ、ズッカとコラボしてなんかやってたりとかっていう形で、結構そういういろんなブランドさんだったりとか、すごいです、はい、結構有名な、よくやってくれました、ね、はい、本当そうなんです。古着のなんかそういうなんかブランド聞くと結構綺麗めな、そうですね、綺麗めな工芸の、そうです、よく古着に手を出してくれました、はい、いや本当そうですね、ありがとうございます。今回服にこうやってちょっと描くのは初めてってことで、なかなか面白い取り組みができたんじゃないかなと個人的には思っております。で今回一応そのコンセプトってことで、あのコンセプトのちゃんとした文章も載っけとくので、ちょっとそれもあのつまみながら話していくんですけども、はい、結構この今回古着に書くってことで、あの、今まで服にあのついて考えたことはあったけど、古着についてはあんまり、そんなにっていうことだったの でそれであの、古着の服は一点一点、歴史があるというか、はい、どこの軍でとかどういう経歴というか使われてっていうのがあると思うんですけども、そういうのを考えていったってことで、そういう服に対してできるのはもう一輪の花を描くことだけだなっていう風なあの結論に至ったらしく、はい、それでもうこうシンプルに花をパッと添えていただいたといった形のアイテムになっております。すごい素敵なですね。ちょっとそういうのも、はい、あのバックグラウンドというかストーリーも聞くと、はい、またバックグラウンドのある服にバックグラウンドを重ねて、そうです、はい、でまた次の歴史につながっていければいいなってことだったので、またそんな風にこれも着ていくとだんだん変化はするかなと思うので、で一応あの、ご購入していただいた方とか、あとは、例えばあのオンラインサイトに今後アップするときとかにはちゃんと、はい、あの書くんですけども、一応今日僕着てるのこれあの最初お願いしたときにサンプルでちょっと作っていただいたものを着てるんですけども、はい、一応これ僕自宅で洗濯を普通にしてで全然大丈夫ではあるんですけども、一応やっぱりあのペンキではあるので、その辺の取り扱いを一応注意していただければという形ですね。なので一応、柔らかいっちゃ柔らかいんですけど、なんかずっとあの折りたたんでるともしかしたら割れちゃったりとかっていうするかもしれないので、そこだけ注意していただければっていう形ですね。で使ってるペンキなんですけど、あのいわゆる遊具とかに使われるようなペンキ、はいはいはい、を使ってるので、正直かなり耐久性は結構そうですね、はい、そうですね、あるんじゃないかな。あ、そうですね。あのいわゆるブランコ、ああそうですね、ブランコとか運転とかそういう遊具に使われるやつを使ってるので、もちろん雨とか耐水性もありますし、多少のそういう、太陽光だったりとかも、あとこういう擦れだったりとかにも強いかなと思うんですけど、一応そこはあのどうしても手書きで作成していただいてるんで、あの過信しすぎにしてないけど、ちょっとあんま完全に扱わない、あ、そうですね、っていう形で今いろいろと
この方の木下さんの略歴だったりとかコンセプトをお話ししたんですけど、一応ちょっと下にあの過去の作品でこんな作品もやってるんだよっていうのもあの上げてたりするので、はい、ちょっとそれもぜひ見ていただければと思います。じゃあそしたらもう一点一点ちょっとお見せしながら、はい、パンツから。じゃあまずパンツ、はい、今回パンツ2本とこのジャケットに関しては描いていただいた布をあの縫い付けて、はい、あのやってます。ちょっと一応近くでこんな形で、これは暗めのダークネイビーぐらいの花ですね。をこれはこっちにポケットがあるで、こっちにポケットがないパンツなので、ちょっとそれと対照的になるようなイメージでくっつけてます。これいいですよね。このちょっとオレンジが真ん中でちゃんと花がある、分かる感じっていうのがまず1本目。こちら、はい、4本目ですね。ですね。でこれもこんな感じですね。グリーンのボディのパンツに黄色のパンツで結構鮮やかな、これすごい鮮やかなカラーリングで、うん、綺麗です ね、 ですね、はい、でこのパンツも割としれっと綺麗なパンツなので、こういうちょっとデザインがあっても割とあの履きやすくていいんじゃないかなと思っています。ちなみにあのさっきも一回曲げたんですけど、こんな感じで全然曲げても、まあ、割れはしないって感じです ね、 今のところは、はい、なのでまあ普通に使用していただく分には全然問題ないのかなとは思います。全然生地も結構こう柔らかい感じなんで、はい、なんかあんまり履いてゴワゴワするような感じではないかなって感じはありますね。そうですね。で次ジャケット、これもあのフレンチチャイナのあれですね、ジャケットなんですけども、そこにこれはブルーのボディに赤の花ってことで、あの色も対照的な形で作っていただいたんですけども、まあ、ジャケットとかこうフロントだったらこのぐらいのデザインすごい使いやすいんじゃないですか。そうですね、はい、なんかちょっとポケットみたいな。あ、そうですね、はい、場所も一応ポケットの反対側で縫い付けてちょっとポケット風な雰囲気まであの着れるので。で最後これなんですけど、これ今僕が着てるものと全く一緒でサイズだけ違うんですけども、イタリア軍のジャケットの背中にこれはこれだけ直接書いていただいてます。まあ、あの強いて言うならリュックサックとかちょっとそういう系だけ気をつけていただければなと思うんですけども、まあ、せっかくあの背中にアートがあるそうですね、なんであんまリュックサックを、ね、まあ全部隠しちゃう。そうですね。なので、まあ、せっかくこの服着るときはまあリュックじゃなく、はい、あの違うバッグ で出かけていただければなとは思います。っていう形で今ざっくりちょっと紹介してたので、ちょっとせっかくなんで着てどんな雰囲気かみたいな、はい、あのお見せできればなと思うので、はい、早速ちょっと、はいはい、着ていきましょう。着て履きながらご紹介していきましょう。じゃあまずジャケットをこんな感じで着てみました、はい、一応サイズはちょっと小さめではありますかね。僕でジャストサイズぐらいな感じなんですけど、そうですね、うん、生地薄くてあの羽織りやすいところにアートが入った感じになります。あの今日僕パンツがすごい着込んでるんですけどあの決して描いた本人ではない描いた本人かのような服装じゃないはい、違いますので、はい、まあ、ただなんかこういう小汚いというか、うん、あのまあ雰囲気あるのパンツにも全然こうしっかり馴染んでくれるよ。で、さ逆にこういうパンツで良かったかなって感じもありますね、うんうん、こういうパンツ、でしたんで、これかなり生地薄いんで、それこそちょっとこれからのあったかい、ね、暑い季節とかも、はい、下にタンクトップでこれ着て全然それまくってとかもかっこよさそうだなって感じます。めちゃくちゃいいですね、うん、これは個人的にちょっと推しな一着ですね、うんうん、またなんかちょっとフレンチチャイナでこういうちょっとなんか変な勝手な、ごめんなさい、あの勝手なイメージですけどちょっとチャイナっぽい感じ の、うんうん、カラーリングがそういう、はい、カラーリングでなんかそういうところもまたマッチしていい感じかなっていうか、うん、なんか特別な感じがあってすごいいいなっていうふうには思いますね。続いて2着目ですね。これはあの直接描いたイタリア軍のジャケットワイプ着物になります。そうですね、これ僕の推しジャケットです。推しジャケット、はい、あのさっきちょっと前にご紹介したパンツと比べるとちょっと色が鮮やかめなブルーの花が描かれてますね。これもまたなんかまあフロントはこうシンプルな感じ、シンプルなっていうかまあそのままなんでそのまま綺麗というかシンプルなんですけど、後ろだけこういう感じのデザイン入ってて、うん、これはこれでかっこいいですよね。そうですね。でしかもあのあんまりサイズ感もこの大きくないのが個人的にちょうどいいのかなっていう、はい、一応サイズ L サイズのイタリア軍のワークジャケットなんで、うん、まあ、僕でちょっと気持ち大きいかなっていう感じではありますけど、袖まくれば全然問題なく着れるかなっていう感じのやつになりますね。ですね。なんかこれ着てもいいですし、はい、飾ってもすごいかっこよさそうな一着かなと思います、うんうん、
なんかこうちょっとこのデザインとこの花の絵があることで、まあ、あのちょっとストリートっぽいというか、はい、なんかそんな雰囲気でも着られるので、あの普段あんまりゴリゴリのヴィンテージのスタイルされないよって方でももちろんすごい着やすいんじゃないかな。そうですね、結構だからカジュアルのファッションにこうちょっと取り入れやすい感じになったかなっていう、うんうんですね。まあ、いわゆるミリタリーのちょっと無骨な感じをこうちょっとファッションみたいに、はい、あの触れてるんじゃないかなっていう感じがありますね、うんうん、ですね。なんかやっぱりミリタリーものとかでこうコーディネート組むと、まあいい意味でも悪い意味でもこうちょっとシンプルにあのなりがちになるんで、はい、なんかこういうあのなんか1枚アートがこう入ってるとまたちょっと全然違ったファッションになるんで、うん、これはまたいいチャレンジじゃないかなと思います。はい、こんな感じで、はい、続いてパンツの方、はい、行きましょう。はい、ということで次パンツですね。これはあのこっちにポケットが入あのついて、こっちにポケットがないあのアシンメトリーのデザインのベルギー軍のパンツの黒染めになってます。でこっちはこの右のフロントの部分にこう絵が入っているような形ですね。アートが入っている形ですね。これ比較的僕でウエスト、まあ、ちょうどで割と細めなシルエットになっているので、それこそこれあのすごいシンプルな一本なんでめちゃくちゃ使いやすいんじゃないかなと思います。シンプルな一本にここにちょっとこうデザインがある形なので、これ本当なんか現行のパンツでこういうの出てますけれども全然そうですね成り立つぐらいで、今一応上にあんまり見えてないんですけど、ちょっとこう軽くあのコットンツイルのジャケットを羽織ってるんですけど、まあ、こういうちょっとシンプルめなスタイリングで、はい、まあ、割とストリートチックなスケーターファッションに近い感じで合わせられるので、個人的にまあパンツ、まあ、モードっぽい、はい、モードのまあブランド、ちょっとどっかのブランドがありそうな、はい、ですね。モードにワンポイント入った感じ。結構合わせるアイテムによって全然雰囲気変えれるんじゃないかなと思います。今こう僕が上にワークジャケットを合わせてるんで、割とちょっとそういうスケーターチックな雰囲気なんですけど、例えばあのテーラードジャケットとかなんか普通にシャツとかそういうの合わせるとちょっとモードっぽくもなりますし、結構スタイリングとしても幅広く履けそうだなっていう気がしてます。個人的にちょっと絶妙な丈感のグランパシャツを着て、うんうん、あーなるほどなるほど、ちょっとチラ、はい、チラ見ちょっとここがこう隠れるか隠れないぐらいするぐらいの着方も結構かっこいいんじゃないかな。確かにそれもめちゃくちゃ良さそうですね、はい、それじゃあ次はもう一本の方いきましょう。はい、はい、ということで次パンツ2本目ですね。これはあのオランダ軍のナイフポケットがついてるカーゴパンツの、これもここ片方についてもらってるんですね。このグリーンにこのちょっと鮮やかなデザイン乗ってるのいいですよ。いいですね、うん、なんか今一応これもさっきと同じコットンツイルのジャケット合わせてるんですけど、こういう鮮やかなスタイリングも全然いいですし、普通にシンプルに、まあ、あの黒いトップスでっていう感じでも全然いいので、すごい個人的にこのパンツなんか全部お気に入りなんですけどちょっとなんであのどれがどれがいいっていうのは難しいんですけど、なんかそのなんなんていうんだろう、使われてる配色と、うんうん、なんか花の感じといわゆるそのパンツの雰囲気が合ってますよね、はい、ですね。一応今回もその全部あの物をお渡しして、でそれで合わせて作ってもらってるので、多分木下さん側もこれはこれがいいなっていうのを考えてやってくださったんじゃないかなと思うんですけども、やっぱ全部すごい雰囲気が出ていいなって感じますね。で今回パンツ2本とも一応こっち僕ベルトをしてるんですけど、あのこちらもシルエット自体は割と太くなくて、はい、あの扱いやすいシルエットしてるので、こういうちょっとアートが入ってもすごい扱いやすいパンツのままで履けるんじゃないかなと思います。まあこれからの季節、あの夏とかでいわゆる T シャツにグッバイコンみたいな感じでどうしてもなんか単調的にこういうスタイル、そうですね、なりがちなので、なんかそういうパンツにインパクトあるものとかは結構個人的にはあのいいなっていうか、そうですね、そそられる感じはありますね、うんうんうん、僕もこの夏おすすめですね。で一応これちょっとポケットかぶってるんで、あのここの範囲だけ若干ポケット使えなくはなってるんですけど、でも普通にあの携帯とかが全然入るぐらい の、 あのサイズは全然確保されてるんで、普通にその辺の使い方も悪くないんじゃないかな。で一応このさっき紹介した黒いパンツとこれ両方とも当店で裾上げ自体はしてるんですけど、まあ、そこも身長によってあの多少前後するかなと思うので、あのもしちょっと長いなって感じる方は別に下の方にアートがついてるわけではないので、全然裾上げしていただいても問題ないので、その辺は履きやすいようにあの使っていただければなと思います。
はい、ということで全部ご紹介をさせていただいたんですけども、多分これは動画が上がってすぐぐらいの週末から一応販売はされると思うので、はい、全然手が出る金額にはなってるので、ぜひぜひ見に来ていただけたら嬉しいなと思います、はい、ということでちょっと当店の面白い試みの一つとして今回こういう形でご紹介していただいたんですけども、まあ、またちょっといろいろとやっていけたら面白いかな、はいはい、ですね。ということで今回の動画面白いなと思ったらチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。であとは下の概要欄に木下さんのインスタグラムとかホームページとかも貼ってありますので、ぜひそちらもちょっと興味ある方見ていただけたらいいなと思います。ということでまた次回の動画でお会いいたしましょう。チャンネル